はい、今ですね、フランスのニースからです。モナコに来ました。で、モナコのモンテカルロの駅、モンテカルロの駅に来ます。で、これからね、街に行くために下っていこうと思ってるんですけどね。海岸、港とかちょっと行ってみようと思ってます。で、景色、ここから、駅からも結構景色見えるんですね。出口が一番上なんでね。そこから、駅に行く場合は下っていかないといけないんですけど、ここからの景色も素晴らしいですね、なかなかね。港が少しで、世界で2番目に小さな国です。広告ですね。で、バチカン市国に次いでです。まあすごく小さな国なんですけどね。カジノがあってね、カジノレート高いですけどね、ちゃんとして質な格好していかないといけないですけど、今からこちらがモナコのモンテカルロの駅です。今から行ってみます。